没収。納得いかないし、っていうか定期券スマホに入ってるんですけど。今後は磁気定期券にするんだな。うん、お前何か変な匂いしないか。はあ、デリカシースカスカかよ。これ香水の匂いだから。没収。ありえないんですけど。俺の名前は鳥海明、高校1年で総合メディア同好会の代表をやっている。今年度の抱負は2年までに同好会を部活動に昇格させること。そんな俺の趣味はこの相棒のビデオカメラで動画の撮影だ。よし、決めたぞ。お前ら喜べ。どうしたの。うわ、びっくりして操作ミスった。この2人は総合メディア同好会の会員で、高見茂と鴨小路葵だ。同好会の活動内容は映画やアニメを見たり、映像制作をしたり。部活動として承認してもらうためには実績が必要なので、今は文化祭に向けて作品を考えているところだった。これを見てくれ。さっき廊下でミランさんがクズキにいつもの募集を食らってた様子だ。いつものやつね。私たちも気をつけないと。こっからは提案な。クズキって理不尽な募集ばっかりだろ。文化祭の作品、クズキの悪行を取ってドキュメンタリーにしないか。ダメ？いや別にダメじゃないけど、申請通らないんじゃないか。なんとかごまかしてサプライズ的に公開すんだよ。ほら、クズキって他の先生にも嫌われてるし、これで部活動昇格間違いないって。本気かよ。私はありだと思うな。でも本気でやるなら素材が足りないでしょ。もちろんこれから撮るんだよ。毎日募集しまくってるんだから、文化祭までにはいくらでも撮れる。バレずに撮影しろよ。編集は俺がやるから。よっしゃ。その日から俺たちはクズキの行動を追うことになった。募集。え、これから部活で使うんですけど。校舎に持ち込むな。募集だ。なんだこの漫画みたいな絵は。え、あの表紙はそうですけど、これは小説で。学校で読むものじゃない。募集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 。クズキの募集は毎日何度も行われたので、素材には困らなかった。文化祭まで残り1週間。素材集めはここまでにして編集作業を続けている。ギリギリになってしまうが、なんとか間に合うだろう。しかしひどいな。没収する正当な理由なんてほとんどないぞ。しかも没収されたらされっぱなし、ほとんど帰ってこないんだぜ。これスマホも。もちろん親が動くまで返さないらしい。親に言いたくないやつもいるだろうにな。文化祭当日の根回しバッチリだよ。うちで足りない機材は当日に全部借りられるし、人手も調達できた。さすが同好会の筆頭交渉担当。そのコミュ力分けてほしいわ。いやいや、コミュ力じゃなくて私の可愛さのおかげだから。あ、クズキ、ここで何をやっているんだお前たちは。うわ、私たち総合メディア同好会です。誰の許可を取ってこの空き教室を使っていると聞いているんだ。ちゃんと生徒会からは許可もらってますけど。同好会なんて部活として認められなかった活動だろ。生徒会の怠慢で承認された活動など、生徒指導が黙っているわけにはいかん。はあ、マジ何言ってんだこいつ。なんだお前その反抗的な目は。それにノートパソコンなんて学校に持ち込むんじゃない。募集だ。同好会の活動で使っているものですよ。私物です。私物だからダメだと言っているんだ。あとそこのカメラ、おいお前まさか撮ってるのか。あ、すいません、つい癖で。募集だ。それは俺が命よりも大切にしているものだぞ。だったらお家にしまっておけ。壊したら絶対許さないからな。黙れ。そこの女子生徒は何か持っているのか。私は別に何も持っていませんよ。優等生ですから。正直に言え、何かあるなら出せ。没収してやる。そんなこと言われて出す人間なんていないでしょう。うん、ああ、いい、ここにあるものすべて没収だ。はあ、全部没収。くそ、あいつ机と椅子まで持っていったぞ。マジバカじゃねえの。
どうするんだよ、文化祭は来週だぞ。没収したものの保管場所が分かれば。毎日没収するんだから数は相当だし、でかいものもあるはずだよな。ねえ、あれクズキじゃない？本当だ、まさか家に持ち帰ってる。あれってミランさんじゃないか？何か話してるね、頼み込んでるみたい。没収！ああ、没収されちゃった。ちょっと行ってくる。俺も行く。ミランさん、何かあった？あ、鳥海くんだっけ、それと高見くん。意外と覚えてるんだね。今クズキと話してたみたいだけど。スマホを返してって頼んだんだけど、家にあるから無理だって。やっぱり持ち帰ってるのか。さすがに家に持ち帰るのはダメじゃないのか。学校に置いておくと盗まれる可能性があるからって。まあ一理あるけど。どうする、アキラ。家にあるなら取り返すのは無理だ。もしかしてなんか取り返す？お願い、私のスマホも取り返してくんない？一週間待ってくれたら取り返すよ。マジ？やった、ありがとう。おい、アキラ、家に侵入でもするつもりかよ。シゲル、お前金ある？なんだよ、こんな時に。マックにでも行くのか？いや、タクシーを呼ぶんだ。これから一週間な。家に侵入するのは無理だが、実は俺には対策があった。それからの一週間、俺はクズキの家にこっそりと通い、シゲルと葵も自分にできることを進めていた。そして迎えた文化祭当日。文化祭ですね。ここから見える光景というのはね、毎年とても壮観なものでして、今年も文化祭が始まるなと。急げ、開会式終わっちまうぞ。他の機材はどうなってる？でかいやつはちゃんと移動済みだ。葵のお友達とやらがちゃんと仕事してればな。遅い、校長の話終わっちゃうよ。悪い、頼んだやつどこにある？あそこに。あんなに堂々と。よし、運ぼう。反撃開始だ。というわけでね、あんまり長い話をすると嫌われてしまいますから、皆さん早く持ち場に移動したいでしょうし、今日と明日の2日間ね。ああ、いつもだけど話長いよ、校長。ん？校長の話の後、なんかやるんだったっけ？ああ、そうなんですよね。私がちょっと話の終わりをほのめかすとね、皆さんもう終わったかのようにざわつき始めます。皆さんいいですか、人の話は最後まで。後ろ。開会式の途中ですが、今から総合メディア同好会の作品発表を始めます。明るいのでちょっと見にくいかもしれませんが、ご了承ください。これはフィクションではなく告発映像です。タイトルは全部没収。なんでしょうね、聞いていませんが、どれ見てみましょうか。お前らやめないか。まさか。没収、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 没収。トリカイアキラかっこいいじゃん。ふざけるな。お前らのデータは俺が全部没収したはずだろう。俺たちは現代っ子なので、撮影データは全部クラウド保存してるんですよ。まあ編集をやり直さなきゃいけないのはだるかったですけど。俺がな。機材だって没収したはず。一体どうやって、そんな大掛かりな。私が人脈を駆使して借りてきました。くそ、そもそもこれは生徒指導の一環だ。ただで済むと思うな。お前らの同好会は今日をもって解散、没収だ。これを見ても同じことが言えますかね。俺の家。いやー、毎日毎日没収したものを家に運び込むのは大変ですよね。学校に置いておくよりは安全だ。安全？これ生徒に返さずにフリマアプリで出品してますよね。調べたらアカウント見つけちゃいましたよ。それは何年も取ったものは邪魔だから処分しているだけだ。ま、言い訳はお任せします。判断は皆さんに任せましょうか。天くずき先生、ちょっとあちらへ。校長。以上、総合メディア同好会でした。あ、その後
クズキは減給処分になり、生徒指導から外れることになった。俺たちは部活動への昇格が決定。もちろん二度とクズキに邪魔されることはない。実は文化祭2日目の後片付けの時にちょっとしたことがあった。まさか文化祭が終わる前に帰ってくるとはな。アキラ、ちょっといい？え、俺？ああ、俺まだ向こうでやることあるから先行くわ。私も。見て、スマホ帰ってきた。アキラのおかげ、ありがとう。ああ、うん。アキラっていつもカメラ持っててキモいやつだと思ってたけど、いいやつだね。おい、一言余計じゃないか。せっかくスマホ帰ってきたしさ、アキラの連絡先教えてくれない？え、別にいいけど。あと、来週末暇？暇だったら遊びに行こうよ。おう、たまたま暇だわ。よかった。それから俺とミランさんは毎週デートを重ねていった。総合メディア同好会、いや総合メディア部に4人目の部員が加わった。詐欺の宮ミラン、今では俺の彼女だ。漫画エンジェル未公開、チャンネル登録よろしくお願いします。